はい、どうもミスター X です。今日はですね、少し、ブラ散歩していくんですけども、少し趣向を、変えまして、今日はですね、こちら愛媛県のとある町から、ブラ散歩していきたいと引き続きですね、思っているわけなんですけども、これなんか何かわかりますかね。この植物、サニーレタスですね。サニーレタスということで、私の実家ですね、実家にあります家庭菜園ですね、2坪ほどの家庭菜園にこういったサニーレタス、そしてこれがオクラですね。オクラの苗、種から孵化したばっかりの赤ちゃんのオクラです。でこちらがカイワレに似てるんですが、わかりますかね。ラディッシュ、20日大根です。20日大根で、さらにご紹介していくと、これ見えてますけどピーマンです。これピーマンの苗、かなり今日朝雨降ってですね、元気ですね。でさらに夏を見据えてのキュウリの苗3本ですね。はい。でさらにこちらに行きまして、こちらがネギです。これプチって一回取っても取ってもどんどん生えてくるんですね。なのですごく、なんでしょう、費用対効果がいいというか、一度植えれば何度も美味しいという、誰もが知ってる人は知っているわけぎの特性ですよね。でさらに最後にですね、こちらよいしょ、わかりますかね。よくお刺身についてます大葉ちゃんです。大葉です。もうすごくですね、清涼感があって、サラダとか薬味に使うと非常に美味しい。でこれからどんどんですね、大きくなって、食卓を楽しませてくれるのではないかと思っているわけなんですけども、どうしてですね、今日こうやって家庭菜園を見ていただいているかというと、成長ですよね。日々成長する、時間は止められないと。この植物を見てると、一生懸命成長しようとしてるんですよね。じゃあ我々はどうなのかなっていうふうに考えてて、日々成長してますかっていうところで、大人ですよね。この動画を見てる方、30代以上、40代、50代の中高年の方も見ていただいてると思うんですけども、20歳超えると人間って成長、身体的な成長は止まるんですよね。でそれ以降は何が成長するかというと、心の面と知識の面を成長させることしかできなくなるんですよね。でこの植物を見ていると、毎日毎日頑張ってですね、大きくなろうっていうふうに成長しています。でも人間は体の成長が止まると、心と頭ですね、心と知識、スキルの成長を追い求めないと、やっぱり成長っていうのは止まってしまうと。じゃあそれをやってますかっていうところで、一番手っ取り早いのは読書と言われているんですが、さらにですね、今収入がなかなか上がらないといった時代っていうのは皆さんもとても感じていると思いますし、私も感じてるんですが、じゃあこの収入を上げるために何かスキルアップしてますかっていう疑問をですね、問いかけを皆さんにさせていただきたいなと、この家庭菜園から思うわけなんですけども、いかがでしょうか。自分のスキルアップして収入を上げることを、ここ1年間2年間はたまたここ5年間ぐらいで何かされましたでしょうか。もし何もされてないっていうことだったら、収入は5年前からほぼ変わってない、転職等してなければ、同じ仕事をされていれば変わってないと思うんですよね。じゃあ何をしたらいいのかとわからないという方には、ぜひ今回3日間限定、そしてさらに3名限定にはなりますが、
商品販売トップバズ塾、塾ですね、トップバズ塾、平成最後のゴールデンウィークキャンペーンということで、トップバズを活用した収入ですよね。で、これを収入をさらに、今の収入よりもさらに収入を上げるためのスキルアップができる商品を販売させていただきます。これは3名限定、3日間限定、そして価格はお問い合わせされた方に公表します。で、まあ、具体的に言うと、もうやることは小学生でもできます。動画をアップロードするだけです。あるサイト、トップバズというところに動画をアップロードするだけ。そしてアップロードするときに、まあ、タイトル付けだったり動画の選び方だったりっていうところにノウハウですね、8ヶ月私たち仲間3人が蓄積した8ヶ月間のノウハウを全て商品に詰め込んでおりますので、これを見ていただければ確実に結果が出るというところでございます。まあ、先月ですね、商品を販売させていただいたわけですけども、まあ、その商品を買っていただいた方も結果を出したと大喜びの声をいただいております。で、さらに、そうですね、その商品をグレードアップさせた、コンテンツとしては16コンテンツぐらいを付け加えて、パワーアップした商品に今回なっておりますので、ぜひご興味ある方はお問い合わせをまずお待ちしております。お問い合わせは、LINE アット、説明欄の LINE アット、もしくは Gmail からよろしくお願いいたします。すべての、お問い合わせについて丁寧にご回答させていただきますので、お問い合わせのほどよろしくお願いいたします。では最後までご覧いただきましてありがとうございます。